臨時国会の開会にあたりまして一言ご挨拶を申し上げます。まず皆さんの参議院選挙での大奮闘に心から敬意を申し上げたいと思います。本当にお疲れ様でした。それから市田忠義さん、大門美樹さんの再選とともに田村智子さんを我が議員団に迎え入れたことをみんなで歓迎したいと思います。後でご挨拶を。今回の参議院選挙での議席と得票の交代は悔しい結果でありまして責任を痛感しておりますが、内外の多くの方々のご意見に今真摯に耳を傾け、問題点を掘り下げ前進の道を明らかにする作業に取り組んでいる最中でございます。時間は一定かかるかもしれませんが、突っ込んだ総括を行い必ず次の国政選挙では巻き返すとこの決意を申し上げたいと思います。この臨時国会は8日間の会期です。続いて秋の臨時国会、そして来年の通常国会と本格的な論戦の展開となってまいります。私たちが新しい国会でどういう基本姿勢で論戦に臨むかについて2つの点に絞って述べておきたいと思います。第一は国民の新しい政治への探求に応える論戦、政治と社会への閉塞状況を打開する展望を指し示す論戦、この探求に応え、展望を指し示すこの論戦を心がけたいと思います。昨年の総選挙で国民は自公政権に退場の審判を下しました。今度の参議院選挙で国民は代わって登場した民主党政権に厳しい審判を下しました。同時にそれでは自民党政権復活してほしいという意思を示したことではないことは選挙結果を見てもその後の世論調査を見ても明らかであります。国民は自民党政治に代わる新しい政治とは何かについてまだ答えは出していないのであります。探究の過程にあるというのが今度の選挙結果です。とりわけ長年の自民党政治はもう絶対に拒否するという任意に加えてですね、民主党政権の1年間を通じてそれにも失望したと、この二重の体験を経て多くの国民の皆さんが今の政治と社会の現状に深い閉塞感を感じ、それからの打開の展望を渇望していると強く求めているという点が重要です。ですから私たちの論戦がですね、どんな問題でも国民の探求をいわば後押し促進し、そして展望を指し示す、こういう立場での論戦に心がけたいというふうに思います。私は参議院選挙の始まる直前に行われた6月14日の全国一斉決起集会で新しく登場した菅政権の政局について米国と財界に忠誠と追随の道を選んだということをズバリ話しました。その後の経過はその通りの事態が進展となりました。普天間問題でも消費税問題でもまさに米国と財界への忠誠と追随の道を歩んでいるというのが今の菅政権の姿であります。ですから私たちはもちろんこの菅政権に対して正面から対峙して、そしてその
問題点、暮らしでも平和でも国民の利益に反する問題点を究明し追及し批判するのは当然です。しかし同時にどんな問題でもここにこそ国民の利益に立った打開の展望がある。日本共産党だったらこうやって、今の状況を前向きに切り開いて国民の要求を実現するというですね、建設的なメッセージが伝わる、この論戦に心がけていきたいと思います。批判とともに建設的なメッセージ、これがですね、私たちの論戦を通じておのずから伝わっていくような、こういう論戦をお互い新たな決意で、挑戦してみようではないかということを訴えたいと思います。第2は、今日本が直面しているどんな問題を取りましても、それを国民の立場で解決しようとすれば、民主党、自民党、公明党、みんなの党などにみんな揃って共通する古い政治の枠組み、私たちが2つの異常と名付けてきました。異常な対米従属、大企業財界の大ごな支配、この古い政治の枠組み、これを乗り越えることがですね、どうしても必要になってくる。この2つの異常を乗り越えてこそ展望が見えてくるわけであります。今度の国会、そして今年から来年にかけて、日本が直面する大問題たくさんあります。沖縄普天間基地の問題、それから消費税の増税の問題、さらに経済危機をどう打開するか、財政危機をどう打開するか、国政が直面する課題は山積みですが、どんな問題でもこの2つの異常を乗り越える、そして国民が主人公の新しい日本を作ると、この日本共産党の立場に立ってこそ建設的な展望が見えてくるし、指し示すことができます。ですからそのことに大いに確信を持ってですね、本当の変革者の党ここにあるという論戦を大いに展開しようじゃないかということが、もう一つ私が訴えたい点でございます。ぜひですね、我が党のまさに、政治を元から変える党としての進化を発揮した論戦を展開しようじゃないですか。そしてですね、新しい国会での論戦が、新しい国政での日本共産党の巻き返しと新たな前進につながるようにや、そういう論戦をぜひやろうじゃないですか。そして私たちは草の根での院外の闘争と連帯することを何よりもの誇りにもし、何よりもの力にもしている政党です。院外の暮らしと平和を守る戦いとしっかり連帯して頑張ろうじゃありませんか。以上を述べて、私の挨拶といたします。共に頑張りましょう。